こんにちは、うさこです。今回はポルノグラフィティのライブ遠征で静岡に行きましたので、その様子の Vlog をお届けします。こちらは新幹線の中の様子です。静岡駅に到着しました。静岡駅からすぐ歩けるホテルを今回は予約していました。こちらですね。ホテルはもう本当にすごく標準的なビジネスホテルではあったんですけれども、内装がすごくおしゃれだったり、あとは全体的にまだ新しいホテルみたいで、すごくね、居心地が良かったです。基本的な備品とかアメニティも揃っていたり、あとは館内着とか館内用のスリッパがあったのはすごくね、楽ちんでした。ベッドもね、結構大きかったのでね、すごく寝心地良かったです。で、お風呂と、トイレは本当に標準的なものなんですが、別で大浴場がついています。無事到着しました。お部屋こんな感じです。今日は夜に仕事で生配信する予定があるくらいなので、下のラウンジで、お仕事をしてから夜ご飯を食べに行って、そして生配信をして、あとはゆっくりしようと思います。台風とかも大丈夫そうかな、今のところ。それではホテルの1階にはラウンジスペースがあり、まあ、カフェみたいなところだったんですが、ドリンクバーもついていました。コーヒーやジュースや、あと静岡茶もね、飲み放題で、すごく便利でした。こちらのスペースでチェックインした後はお仕事をさせてもらっていました。とても快適で居心地が良く、仕事もはかどりました。お仕事を終えて念願の爽やかのハンバーグを食べに来ました。私は爽やか初体験でして、これは本当に静岡でしか食べられない貴重なハンバーグということで、胸を躍らせていました。2日目の朝になりました。ホテルで朝食をいただいています。こんな感じでとても美味しかったです。そしてこの日はライブ当日だったので、化粧して準備をしています。準備ができましたので、グッズを買いに行こうと思ったものの、そのままライブ参戦になってしまいました。靴は履き替えました。こんな感じです。市民文化会館に到着しました。ちょうどね、ツアートラックも見かけることができました。静岡のホールに来たのは初めてですね。今回このツアーは初めての参戦だったので、グッズも初めてね、生で見ることができ、無事購入をすることもできました。はい、今回のツアーのグッズの一つがこちらの大容量のトートバッグ。これも早速帰りに大活躍しました。すごく使いやすいです。あとは今回のツアータオルなんですが、ライブを終えた後になんとどこかに置きっぱなしにしてなくしてしまいました。申し訳ない。
そして今回の初めてのツアーグッズ、なんかボイスストラップかな、音が出るやつです。なんか録音できるみたいでした。というわけで腹ごしらえをしてライブに向かいます。さあいよいよライブです。楽しんできます。終わりました。やばかった、やばかった。ライブを終えてホテルのお部屋に帰ってきました。食料をたんまりと買い込みました。ここからネタバレなしでちょっとゆるく感想をお話ししていきます。あーなんか本当にすごかった、すごかったな。2年ぶりだったけど、いい意味で2年ぶりじゃない2年も感じさせなかった感じがありました。2年空くってファンになってライブ行き始めては初めてなんじゃないかな。15年ぐらいあった中でなんかそんなに久々っていうのそんな感じなかったのが、いい意味で今までの積み重ねが私の中でもあったからかもしれないです。もう反芻できる思い出たちが、思い出、ホルノウラヒティとのライブでの思い出がもうすでにいっぱいあるっていうのはありがたいなと思いました。いただきます。静岡おでん初めて食べる。見てなんか茶色いです。何これ、めっちゃ茶色いの入ってんだけど、何これ、めっちゃ茶色いじゃがいも入ってる。これはつけ麺のだしですねつけ麺のつゆのやつ、おいしい。麺入れたいですそうですね、もう人が密集、言っちゃえば密な状態で、まあ、全員マスクはねしてるし声は出せないんですけど、この状態で過ごす、2時間も過ごすっていうこと自体が、いえばコロナ禍になって初めてですね。なんだな、ライブってやっぱ体験だなと思いました。体験、経験、思い出っていうのかな。オンラインとかもすごく楽しいし、自分のペースで見れるし、何回も配信後終わってもアーカイブで期間中何回も見れたし、もうお酒を飲みながら家でゆっくり見ることもできたし、まあ、友達とこうワイワイ喋りながら見ることができたし、これもまた一つ新しい経験だったんですよね。でもやっぱ改めてこのリアルでのこうライブっていうのを味わうと、やっぱこれに勝る経験ってないなって思います。あの空気感、同じ場所で同じ時間を共有する、同じ経験を共有するっていうのはすごいな。当たり前に今までずっと参戦してきたけど、当たり前じゃないなって思いますね。今回2階席だったんですよね。で、まあ、ホールの2階席で、まあ、すごくでも見やすくて、そんなに大きいね、ホールじゃないし、行けたことがまずね、嬉しいんですけど、まあでもやっぱ2階か、みたいな部分もあって、最初はそんなにテンション上がってなかったんですけど、結局やっぱやっていく中で、全力で、楽しみたいというか、答えたいみたいな感じになって、私がそれがすごくライブの中で大切にしてることなんだと思いました。配信のライブもすごい楽しいけど、まあ、コメントとかね、送ったりとかできるけど、やっぱりその場で楽しんでるよっていう、見えてるか見えてないかわかんないけど、そのエネルギーを伝える、思いを伝える、声は出せないから拍手とか体でもう伝えるっていうのが、なんかそれが私にとってはすごく大事なことなんだなと感じます。でライブに行っても、これは別にもともとそもそもコロナガラシティと喋れるとかね、なんかこうアンサーしてもらえるみたいなの別になくまあね、もしかしたらしてもらってる人もいるのかもしれないですけど、ファンサー
まあ、基本的にはそういうのもないですし、うん、なんかそういうのじゃないけど、でもこっちが全力で楽しんでる、で向こうが全力でこうパフォーマンスしてくれる、なんかそれによって生まれるコミュニケーションというか、それがライブなんだよなみたいな風に思いました。一体感もそうだし、お互いがその全力をぶつけ合うみたいな風なのは、いつも思うのはポルノのライブですごくいいことだなって思います。うん、みんなで作り上げてる感覚がすごい。でそれは本当にポルノの2人が、そしてサポートメンバーの方たちがそれをいつも言ってくれる、うん、君たちがいるからって何回も言ってくれるのは、本当になんか自分たちも、うん、このライブで、なんだろう、主役になれるというか、もちろんポルノもね、見に来てるんですけど、うん、なんかそういう経験ができるっていうのは、リアルのこのライブだなって思います。で、まあずっと15年ぐらいライブ参戦し続けてる中で、いい意味で変わらないんですよね。パフォーマンスももはや上がってるんですけど、でもその安定して最高のパフォーマンスを出し続けてくれるし、なんかいい意味で、新しいことしすぎないというか、もちろん毎回新しいチャレンジが入ってて、あのアレンジが入ったりとか、なんかアキヒトさんが一人で歌うようになったりとか、いろいろあるけど、でもなんか大元が本当に変わらない、変わらず続けてくれてる、根本の部分が、軸がずっと一緒っていうのがいつ行っても安定してるなと思います。だから本当にいい意味でまた2年ぶりに行ったし、今回は再起動っていう感じで、新起動あってどっちだ、続ポルノグラフィティ続いていくよっていうライブだったけど、いい意味でいつもと変わらなかったのがすごいいいなと思いました。感じかな。もう最後はもうボロボロに泣いてましたけど、私は。やっぱ、いろいろあって最後の曲を聴いていて、やっぱ2年間、この2年間、前回の20周年のライブだったんですね、しかも2年前が。そっからコロナ禍になって、いろいろあった中で、私自身はそんなにコロナに関してのなんか影響を受けたとか、そんなになく、周りでかかった人もいないし、自分自身もかかってないし、コロナ禍に入ったことによって仕事に大きな影響とかも特になく、生活ができてるんですけど、でもやっぱりそれでも変わった、いろいろ変わった世の中とか、やっぱりこういろいろ考えることも増えてきて、なんかそういった中でちゃんと2年間よく生き抜いたなってもう頑張ってたなっていうふうに思って泣けてきましたね。こういうのがすごい良かったなと、自分のこのコロナ禍の期間を改めて振り返るタイミングになりました。ポルノグラフィティも多分たまたま20周年の後の休養期間、ちょっとチャージしよう、充電しようっていうようになった直後にコロナ禍になって、もうすごいタイミングは言っちゃあれなんですけど良かったんですよね。20周年はお祝いできたし、もうちょうど充電したかった時だったんで、すごくタイミングは良かったと思います。でもやっぱりそれでもこれから音楽本当にまだ続けられるのかとか、ライブ次いつできるんだろうとか、いろいろまた葛藤あったと思うので、なんかそれを乗り越えてきてくれた、今回開催してくれたっていうのはすごくありがたいなと思いました。大変な時期なのはまだ多分続くとは思うけれど。なんかそこで大変だって終わらせるんじゃなくて、その状況下の中でどうやったらもっと楽しめるかなとか、本当に楽しいこと選べてるかなとか、ちょっと改めて考えていきたいなと思いました。はい、最終日3日目の朝です。またね、この日もホテルで朝食をいただきました。美味しかったです。天気もねすごくいい日です。でこの遠征に持ってきたものというか、普段私が出張や遠征旅行に持ってきている便利グッズをちょっと最後にご紹介します。だいたいこのあたりが荷物がかさばらない、かつなんかいろいろこう2way じゃないけど一石二鳥になるので、とてもおすすめです。
まず耳栓は単純に静かな場所じゃないと私は寝られないので持ってきています。それからニベアですね。これもですね、体にも顔にも塗れるので1本あるととても便利です。なんだろう、この手便利だよって言ってかな、うん、ちょっとなんだかよくわかんないですけど、寝起きなんでこの時。あとはオバジの洗顔、あ、じゃない、ニベアあ、オバジの洗顔取りましたね。オバジの洗顔とか酵素パウダー系の、ね、洗顔料はちっちゃいのですごく、ね、持ち歩きやすいなと思っています。なので今回はこちらを持ってきました。うん、いいですね、うん、ちっちゃくていいよというのを多分アピールしていました。あとは、まあ、このあたりでこうなんかね、顔をいい感じにしていまして、何をしてるんだろう、でパックですねなんか私は化粧水とかはかさばるので基本こういうパックを持ってくるようにしています。この時は2泊3日だったので7枚入りかなのパックを持っていきました。パックがね、1枚あれば朝も晩も使えるのでとても便利です。まあ、1枚入りのね、ものとかを使う時もあります。そしてマスクなんですけど、もともとコロナ禍の前から私はホテルなどの宿泊の際にはマスクを持ってきていました。特に、ね、お部屋が結構乾燥していることが多いので、マスクをして、いつもね、遠征先とかでは、して寝ている、うん、マスクをして寝ています。あとは新幹線とかもね、結構乾燥しがちなので、もともと結構移動とかそういう宿泊の時はマスクをするという習慣がありました。今回もね、マスクをして寝たよっていうのをなんかアピールしてますね。そしてノートですね。これはもう遠征とか関係なく常に持ち歩いているノートでございます。今日というか今回のライブみたいにもう本当にね、うわーっと溢れ出るいろいろななんかていていものがあると思うので、それをノートに書き留めています。モレスキンの、ね、ノートを今使っていて、とっても肌触りがよくお気に入りです。以上、私の遠征グッズをご紹介しました。